テレビは青賀さんの意向を示す表示装置である。時、でもその結果とは大相撲の、あるいは結果のようなもので、決して、自身の意向それを満たすわけでは、ない。しかし、青賀さんの決定に従うのが昭和の今も求め続けられる平和な状態を満たすそういうものであるとき、結果はどうでも理不尽のない道理としてのそんな意向それを見せるはずではある。混沌、それは、消えたと言うべきだろうか？まだ不安。本当に？それは、どうしても、残る。ともかくそれは対戦格闘ゲームの結果を延々と流し続けるような、そういうものではある、が。その狭間が、神様、に通じているなら、それは公平な審判による神の意向のはずで。大衆、それが神なら、まさに、問題ない結果と帰結を示す、はずではある。頑張ればなんとかなる時代。